はい、ありがとうございます。先ほどまでは田斎さんが大学卒業してから具体的に何をしていたのかっていう部分をお話をお伺いしたんですけど、この動画では国際協力サロンをやってらっしゃると思うんで、はいはい、改めてそこの説明を聞いていきたいなって思ってます、はい、まず最初なんですけど、国際協力サロン、これ説明してもらってもいいですか？わかりました。オンラインサロンなんですけど、うんうん、国際協力をすでにやられてる方だったり、うんうん、国際協力に将来的に関わっていきたいような比較的若い人たち、20代のメンバーが多いんですけど、170人弱ぐらい集まっていて、オンライン上で常に情報交換してたりとか、あるいは週に1回ぐらい勉強会を開催してゲストの方を呼んできてお話ししてもらったり、あるいは大学のゼミみたいな感じで特定の本を輪読し合ってお互いに発表し合ったりとか、あとはコロナ前になっちゃうんですけど、実際にスタディーツアーみたいな感じでカンボジアとかタンザニアに現地にメンバーが行ったりとか、そういったことをやってます。なるほど。実際それやろうと思ったきっかけって何だったんですか？突然やったっていう感じなんですけど、2018年の10月に立ち上げていて、その時は僕はサセックス大学の大学院生だったんですけど、当時オンラインサロンっていうものが少しずつ流行り出しているなって僕の中で思って、面白そうだなって思って、とりあえず作ってみようかなって思って作って、最初は10人限定みたいな感じでちっちゃく始めて、で10人だけでこじんまり勉強会とかやってたんですけど、徐々にちょっとずつ開放してったら気づいたら100人超えて、あ、そうなんや、大きくなってったっていう、はいはいはい、感じですね。なるほど。何年間もずっと10人とかの規模でやれてればいいなって思ってたんですけど、うんうん、意外と Twitter で申し込みたかったのに定員になっちゃいましたっていう連絡がすごい来て、なんかもう募集開始したら3分で売り切れるみたいな、なんかそういう感じだった。さすがにもうちょっと増やした方がいいかなって思って、翌月10人開放して、また翌月10人開放してってやってってたら100人だった。はい、なってた。面白い。あ、そうなんですね。そうです。その時から料金設定は変えてないですか？変えてないです。一番最初から1500円の会費をいただいてて、それで運営費してる感じですね。あ、そういうことなんですね、はい。まあ、じゃあ例えば1500円で100人集まりましたら、はい、まあ、15万、そうですね、はい、15万が月に入ってくると、はい、そうです。じゃあその15万を使って何かされてらっしゃるんですか？はい、15万円だとゲストの方毎回呼んでるので謝礼金を支払いしてたりとか、年間を通じてワークショップをやったりとかすることもあるので、その時にワークショップデザイナーさんにコンサルフィーみたいな形でお渡ししてたり、日本で例えばなんかイベントをやったりする時の箱を借りるお金だったりとか、はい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 、そういう形で使ってます。あ、そうなんですね、はい。ちなみに、はい、いろんなゲストをお呼びするってあるじゃないですか、はいはい、どんな方をお呼びするんですか？それは国際協力に信用性がある方？そうですね、基本的には国際協力と何らかの接点がある人なんですけど、分かりやすいところで言うと国連で働かれてるとか NGO で働かれてる人を呼んだり、 なるほどね、あるいは現役の協力隊の人とかにお話ししてもらったりとか、うん、ちょっと分野が離れて民間企業で働かれてる方をお呼びすることもありますし、うん、本当いろんな人呼んでますね。なんかそのサロンのメンバーがこの人の話聞きたいみたいな声をいただいたら、その人に声かけてみるみたいな。まあ基本的にはメンバーが学びたいことを提供できるようなコミュニティでしていきたいなと思ってるので、はい、じゃあリクエストでサロンメンバーからこういう人聞いてみたいですみたいなリクエストも上がってくるような感じなんですか？あ、そうですそうです。基本的にはニーズベースで、はいはい、ちなみに答えにくい質問してもいいですか？はいはい、田斎さん今お話ししてるじゃないですか、はい、僕はどうですか？ゲストとして、ゲストとして、いやもうぜひぜひぜひ、僕みんなに刺さりますかね？絶対刺さると思う。てか呼ぼうと思ってます。あ、本当ですか？準備しといてください。じゃあこの動画流れる頃にちょっと挑戦しましょうね、はい、あ、ぜひぜひ。じゃあこの時には多分みんなには流れてると思うんで、はいはい、そうですね、はい、ちょっと楽しみにしておいてください。ぜひぜひ。僕は何話すかは、はいはい、何話そうかな、プロジェクトマネージメント、プロジェクトマネージメントね、ぜひしていただきたいな、はい、もちろんです。コンサルの話をじゃあぜひお願いさせてもらいます、はい、じゃあここで決まりました、はい、なんでお楽しみに、はい、はい、でもう一点聞きたいなと思ってるところがあって、はいはい、田斎さん今国際協力のサロンしてらっしゃるじゃないですか、はい、もちろん当時はオンラインサロン国際協力系でそんなに多くなかったかもしれないですけど、うん、そうですね、今だと結構出てきてます、うん、はいはい、そこで差別化ってところもあると思うんですけど、はい、今後どういう風にしていきたいのかなっていうところを聞いておきたいなと思って、うん、そうですね、まさに悩んでるところではあるんですけど、うんうんうん、基本的にはやっぱりこれから国際協力に歩んでいきたい人たちに実際にそこを後押しできるようなことを提供していきたいと思っているので、今まで通り勉強会とか先輩方のキャリア像を学んでいただくっていうところはやりつつも、やっぱり現場で国
際協力に実際関われるっていうところをサロンとしても提供できたらいいなと思っていて、まだやれてないんですけど、アイディアとしてあるのは実際に本当に国際協力をサロンとしてやるっていうところですね。あ、なるほど、はい、だから1500円1人から集めるけれども、はいはい、それを一つのクラウドファンディングみたいな、あ、そうですね、受け口にしておいて、はいはい、まさにそうですね、そこの受け口っていうのを、はい、その金額をベースにどっかの途上国の NPO とか NGO とかにバッて上げて、はい、そこのプロジェクトに一緒に参画してもらうと、はい、そうですね、まさに今それを考えていて、ね、面白いですね、はい、運営費をそのまま国際協力の活動費に回して、はい、現地の NGO とかと連携しながら実際にサロンメンバーが主体となってプロジェクトをやるっていうことをちょっとやっていきたいなと、はい、思ってます。あ、面白いですね、はい、確かに、ありがとうございます、はい、もう一点ちょっと聞きたいのが、はい、田斎さん自身が今後やりたいことっていうところも聞いておきたくて、はい、あ、はい、まあ、今国際協力サロンの今後っていうところをお聞きしたんですけど、はい、うん、まあ、もちろん笹川でも働かれてらっしゃるじゃないですか、はいはい、うん、今後どうなりたいのかなっていうところ。そうですね、僕自身は本当に国際協力の仕事をし始めてまだ数年で、いろんなとこも行きはしましたけど、先輩方と比べたら全然まだまだで、もっと現場での経験しかり、あとは自分が実際に提供できる価値としての専門性とかを磨いていきたいなと思ってるので、引き続き笹川アフリカ財団に限らず、いろんなところで国連とか JICA とか開発コンサルタントとか、まあ、それこそ民間企業とか幅広い選択肢を考えながら、よりプロフェッショナルとして国際協力に関われる人になっていきたいなっていうところはあります、うんうん、なるほどっすね、はい、そっか、じゃあ笹井さん自身はもう国際協力の業界にどっぷり浸かりに行くと、浸、はい、かりに行きますね、うん、はい、ちなみにそこもう一つ聞きたいなと思ったところがあって、うん、はいはいはい、国際協力の魅力って何ですか、うんうん、そもそもまあ国際協力は面白いし楽しいと思っていて、仕事の中身としてもそうですし、うんうん、ってのはやっぱり簡単な仕事がないので、何か細かいことするにしても相手が日本人だけじゃないから、すごい難しさがあったり、いろんなハプニングがあって、それを結構自分楽しめるっていうか、ちょっと難しいこととか困難が起きた方が燃えるタイプなんで、常に仕事に刺激があるっていうところで純粋に楽しいんですよね。プラス、まあ、いろんな国の人とかいろんな価値観を持った人と関われるっていう異文化交流みたいな要素も、仕事と離れたところでも自分は結構そこも好きなので、全体として国際協力の仕事とあとそこでの生活とかが好きなので、まあ、今後も続けていきたいなっていうところがあるんですけど、はい、ここまでこだわっている最後の理由は、大学の時から本当に多分いろんな人に助けられて、この業界の先輩方とかに本当に良くしていただいて、いろんな機会をいただいて今の自分があるので、その人たちからもらったものをちゃんと国際協力の業界の中に還元していきたいなっていう気持ちがすごい強いです。いや、めちゃくちゃわかります。わかりますか？それめちゃくちゃわかります。僕も今国際協力の道には一旦外れたんですよ、はい、コンサルっていうところで、はい、まあ、もちろん国際協力に何か還元したい、はい、まあ、もちろんそれはウガンダの先輩とかがすごい僕に良くしていただいたので、はい、それを返したいなっていう思いで僕もグローカルをやってるんですけど、はい、まあ、そんな思いに近いのかなって勝手にちょっと思いながらちょっとやってました。いやいやいや、本当にまだ全然返せるものはないんですけど、はい、助けていただいた思い出ばかりが蘇ってくるので、それをしっかり、はい、まあ、それこそ国際協力サロンとかも通じて、自分がしていただいたことを下の代に還元していくっていうのが自分の役目だと思うし、そのように教えられてきたので、はいはい、それをちゃんと全うしたいなと思ってます、はい、なるほど、ありがとうございます、はい、じゃあ最後に1点だけ、はい、今国際協力で興味を持ってるものの、はい、あと一歩踏み出せないんだよねっていう人たちがいたとして、うん、そういう人たちにアドバイスするとしたら何ですかね。宣伝みたいになっちゃうんですけど、すぐにできることとして、まあちょっとお金はかかっちゃいますけど、うん、国際協力サロンとか僕がやってる中だと、うん、そういう人たちがたくさんいらっしゃるので、うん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 、自分自身も新潟出身なこともあって、地方出身だと周りに国際協力とかに関心ある人少ない、東京とかと比べてですね、はいはい、であんまり情報も得られないみたいなことで、それで自分だけで国際協力やりたいけど何わかんないって悩んじゃってるみたいな人って自分もたくさん見てきたので、うん、横に常に同じ思いを持ってる人がいると、自分自身も何していいかが明確になるし、モチベーションも保っていけると思うので、そういう環境を作るという意味では国際協力サロンとか入っていただくのはすごいおすすめできるかなと思います。なるほど、はい、そこ行けば自分の悩み解消してくれる人がいますかね、うん、そうですね、私も全力で還元していきます。はいはいはい、はい、なるほど、ありがとうございます、はい、概要欄にサロンのリンク貼っておきますので、ぜひ確認いただければなと思います、はい、もしかしたらどっかで僕の講演会が入るかもしれないので、もうやりましょう、よろしくお願いします、はい、やりましょう、はい、今日は国際協力の中でも現場でも働かれていて、まあ、オンラインサロンとして国際協力サロンというところでも運営されていらっしゃる笹井さんにお越しいただきました。この動画面白いなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。はい、じゃあ本日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。